止まりようなかっただいやごめんねお仕事行ってらっしゃいということで、このライブの清楚担当くしゃみが出そうだなんかすいません。悲しみはああ、すまんのくしゃみまで。あびっくりした。くしゃみさ、2回出るんだけど、お得セット。